寒い日ですが、木が10月生まれ、ロマで。私は主にマンダレーで育ちました。水祭りの季節になるとマンダレーの水祭りを思い出します。それからヤンゴンにも住んでいましたので、ヤンゴンの水祭りの情景も頭に浮かびます。それから田舎育ちですので、自分の村の水祭りもやはり思い出します。メイトリー、サンゲジンリー、ミザドゥリーネ、レレビー。